だけどすごい素材のアデカ。いい感じです、うん、ちょっとだけあげます、はい、うん、これがあれか、よーいスタート。すごい、そうですね、すごい豪華で、なんか自分がこういたことのない世界観だったのでなんかすごく気分が上がりましたし、なんかこうなんでしょうね、すごく年末年始感がおめでたい感じがするなと思いました。最近サウナに入れるようになりました。それまで結構本当に盛らずに5秒とかでギブアップだったんですけど、なんか試しにこうなんか整ってみたいと思ってチャレンジが成功しました。でもまだできてないのが水風呂に一気に入るっていうのができなくて、2分ぐらいかかっちゃってたんですよ。なのでそのサウナーの方にはまだちゃんと整えてないって言われました。なんで今後また挑戦していきたいです。すごい耳に残る曲調だなと思ったので、なんかこう CM が放送された時になんかふっと皆さんのこうなんか興味が惹かれるといいなと思います。でも本当にセットとか衣装が豪華なので、なんか豪華負けしないようになんか堂々とステージに立つつもりでいました、うん、でも普段本当に当たり前に日常でこう使っているものたちがなんかこう根本たどっていくとこうアデカさんの素材が使われているっていうのはなんか私も今回すごく勉強になりましたし、なんかそのキャッチフレーズの地味だけどすごいっていうのが今回 CM コンセプトですけど、なんかもう地味っていう捉え方もなんかすごくおこがましいなと思うくらいにたくさん支えていただいてるんだなと思いました。変化ですかね、やっぱり、うん、そうですね、まあ、去年末でその10年間在籍してた
乃木坂46卒業して、本当に今年が一人になって初めてのこうスタートを切ったので、何をするにももうなんか初挑戦みたいな気持ちだったし、なんか全部の現場がもうなんか吸収っていう感覚だったし、なんか周りのこう人たちも新しい出会いばっかりで、なんかすごくいろんなあの変化があったなって、でもどれもすごく充実してたなって思うので、それを次の年にもつなげていきたいなと思います。こうプライベートの時間っていうのも増えたので、今までよりちょっと料理するようになったんですけど、なんか例えば何でしたっけ、圧力鍋とか鉄フライパンとか、なんかいろんな新しいグッズを使ってレパートリー増やせたらいいなって思います。まあ、でも最近は和食を作れるようになりたいなっていろいろ思ってて、で煮込み系とかはあんまり作ってこなかったんで、今後トライしてみたいですね。